アーサー・キルに浮かぶプロールズ島ニューヨーク市内の位置、プロールズ島はニューヨーク州スタテンアイランドとニュージャージー州リンデンの間のアーサー・キルに浮かぶ無人島。面積は0.36平方キロメートル。ニューヨーク市のスタテンアイランド区の一部となっている小さい島の一つである。その名前は初期のスタテンアイランドの植民者、アーレント・ヤンセン・プロール・ファン・ナーデンの子孫でおそらく、 孫にあたる現地の農家、エーブラハム・プロールに由来する。最初は1688年に治めたニューヨーク州、知事トーマス・ドンガンにちなみ、ドンガン島として知られていた。その名前は後に、ダンカ関ン東に転化した。プロールズ島という名前は19世紀後半まで定着しなかった。現在はニューヨーク市が所有しており、バードサンクチュアリとして、 ニューヨーク市のパークレクリエーション部門で管理されている。ありがとうございます。